はい、どうも皆さんこんにちは、上ちゃんです。はい、というわけでね、今回は唐揚げを作っていきたいと思います。イエーイ。というわけでね、あるところからですね、肉がなくても美味しい唐揚げ作れるよって話を聞きまして、で、ある大豆ミートを紹介していただきました。で、今日はその大豆ミートの紹介も兼ねて唐揚げを作っていきたいと思います。で、僕自身ですね、大豆ミートで唐揚げって作ったことがないんで、正直めちゃくちゃ今日楽しみです。なのでね、今日も地球に優しく美味しい料理を作っていきますので、早速調理編の方へどうぞ。上ちゃんの料理部屋。おい、よっしゃい。イエイ。はい、せいせいせい。こんばんは。こんばんは。今日はね、はい。このなんじゃこら。これを使って唐揚げを作っていきたいと思います。わお、すごい。これがある人から紹介してもらって、有機ジャックの豆ミートナゲット、これを使えば美味しい唐揚げができるっていう。ただね、初めて湯に戻すタイプ、戻しタイプの大豆ミートを使っていくので、ちょっとうまくできるかどうか心配です。ああ、なるほど。あとこれです。粉を使います。今日はフライドチキンミックス、しかもひよこ豆で作ったフライドチキンミックスなんで、本当に今日肉はゼロ。海も山の力も何も借りずに作ります。材料それだけですか？2つこれだけ。おお、すごい。シンプル。どんどんシンプルになっていきますね。でね、今お湯を沸かしてるんで、はい、でなんかお湯で5分から10分ぐらい茹でるそうです。はい、なのでしばしお待ちを。唐揚げは私はもう大好きすぎて、週1以上で食べてるかもしれない。晩ご飯で作るのと、あとはなんか友達と会ったりするときに、なんかお弁当よく食べるけど、唐揚げ弁当を絶対食べるから。やてはやっぱ肉食っていうイメージ。鶏は必ず食います。鶏と中華は大好きです。そうやな。でも最近は和食が一番好きや。結局は和食って何作るの？おでんとかお味噌汁とか蒸し野菜とか、とにかく優しい味。そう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 。最近味噌汁はよく作るから。お味噌汁はね、やっぱめっちゃいいみたい。一汁一菜っていうか、なんかやっぱおかずと、今玄米を食べてたんやけど、やっぱそこにお味噌汁が入ることで急に食事が豊かになる。そうやな。お味噌はな、日本人に合ってるから。いやもう上ちゃんがまさか、この人本当にね、私の知ってるジャンキーな人ベスト2には入ってたな。そんなジャンキーやったっけ？そんなイメージやで。なんか酒は好きやったけど。そうやな。なんかジャンキーっていうか極端だから、こんななんかすごいわ。地球のためなら何でもできますよ。将来につながるね、バトンを僕たちから渡さないと。ほんまにそれはそうやな。本当におっしゃる通りやわ。今から生まれる子はな、こんなな未来で今までのこの積み重ねがな、今の結果やからな。これを弱火で5分ぐらいに煮込んでいくらしくて、匂いはめちゃくちゃ大豆の匂いです。そうやね。ここにもしてくるわ。これが本当に美味しくなるのか、どうなのか見ております。なんかどんどん大きくなってません？大きくなった。成長してる。ほら、熱いので気をつけて。でこれを水で絞るらしいんですよね。すごいなんか大きくなってますね。優しく揉み込むって書いて。でこれを水をな、出すねんな。そうやな。多分一個一個ギューって。そのレベルか。やった方がいいと思う。結構絞ってます。結構絞ってます。あんまやりすぎたらもうなんか、もうカスカスなるかもしれない。だからある程度でいいんじゃない？そうなの、そうなの。なんかさ、油跳ねそうじゃん。あんま水入ってた。確かに。めっちゃ怖いんやけど。でもさ、唐揚げ揚げる時普通に醤油とかつけてさ、やるやんか。なんかもう豆だけ食べた次の日の朝、まあいいことしたなって。それ何に対して？自分に対して？いや、環境に何かクリアな気持ちになる。もうこのままさ、お肉摂取せずに1ヶ月間。いや全然俺多分いけるよ。大豆肉をね、しっかりと取っていれば大丈夫だと思います。それだけやねんな。これだけ。へえ。しかもその下味っていうか味付けもそれだけなんやろ。これだけ。すごい。そんなん言われたら心配になるやん。これ一袋に対してまあ全部入れたの。悩んでも仕方ない。水を 45ml。45ml。大さじ3杯。はい。揚げちゃいますか？揚げていく。スパイシーな匂いがするな。よし。どんな味付けになるのか。今日もね、オリーブオイルを使います。安定のオリーブオイル。揚げ焼きみたいな感じ？そう。カナダでワーホリをしてた時にフライドチキンが食いたくなって、
て、うんで唐揚げここだけ日本から送ってもらって、うんそれを作ってて、で、うん今まで唐揚げって作ったことなかった大量の油で鶏をぶち込んだわけですよ、うんそしたら、はい鶏の中に溜まってた、まあ、水分か何かわからんけど爆発してうわ顔面に全部かかってやばー。カナダの病院に行って先生が一言、それはそのまま置いてきなさいと、薬も何ももらえへんかった。嘘。どうしたらでも綺麗に治った。お前全然後ないもんなで。もやけどしながら食べてたっていう熱々とか言いながらどうしても食べたかったから、よっぽど食べたかったよね。そう執念で執念のフライドチキン。じゃあ揚げていきます、はーい。ついについにいやめっちゃ怖いんやけど大丈夫かな。爆発するかってことそうそうそう。顔に飛び散る油が。いい感じ。いい感じ。大豆がオリーブに触れて喜んでる。俺いつも思うねん、いつだったら完成なんで揚げ時むずいよな。めっちゃいい感じなんやけど、美味しそうやんこれ。すごいよ。それ何ですかそれ。唐揚げですそういう唐揚げほんまに見た目唐揚げっぽい、なんか唐揚げとナゲットの間って感ああそうやな。どうですか。じ。おー美味しそう。どっから見ても唐揚げやろ。いや美味しそうめっちゃ。うんどうですかめっちゃいい匂いする。そう。うなんか私の回まあまあなんかこうヘビーな回やな。普通さ女性の時がさタコライスとかさなりそうやん。ん、いやもうヤテといえばシューもうじゃん。もう分かった。だってマクドナルドとか好きやん。そやな。そうポテトも好きやし。好きやね。あ今日ポテトあんねん。でねポテトです。あそりゃ普通やん。これ普通のフライドチキンとポテトめっちゃいいやん。めっちゃ焦げてるやんそれ。こいつやばい。でもなんかいいよな。食中毒リスクとか。確かにな。唐揚げ完成です。わー美味しそう。はいはい、というわけでね、唐揚げ無事に出来上がりましたので、今日も撮影者のやてちゃんに試食をしていただきます。ではやてちゃん、熱々のうちにどうぞ。そのままからはいいただきます。どうでしょうか。美味しい。何その微妙なのは。いやなんやろ。唐揚げじゃない、ちょっと違う。美味しいね。美味しいけど、ちょっとやっぱパサパサしてんのと、おあと味が薄いかも。ー、味が薄い。なるほど。ちょっと僕もいただいてみたいと思います。いただきます。味薄い。やっぱそうやんな。ん味薄い。味薄い。う多分ん。鶏肉 250g に対してあれ1袋らしくて、あこれ多分な 250g 以上余裕で入ったから、まあ、それが原因っていうのもあるかもしれない、でプラス食感やっぱあれパサパサしてるな。美味しいねんけどな。唐揚げかって言われると、唐揚げかって言われたら違う。味がもうちょっと濃かったらちょっと違うかもな。そうやな、確かになんか肉のついてない皮の部分だけ揚げたみたいな。味は美味しい。そう味は美味しい。味は美味しい。もしかしたらちょっと絞りすぎたかもしれない。すごい力で絞ったんで僕、優しく握るともっとジューシーに仕上がったかもしれません。で下味もちょっとつけてもいいのかも。もうちょっとなんか足してな、ちょっと漬け込んでも確かに確かに。た方がなんか美味しいのかもしれない。ちょっとねこれはまだ改善の余地があるので、次回またね改善をしたものを、皆さんにお届けしたいと思います。ではやてちゃん、はい。今日のジャッジをお願いします。成功か失敗か。失敗よいしょいや、ありがとうございます。率直な意見ありがとうございます。はい。僕も唐揚げめちゃめちゃ好きなんですけど、これは唐揚げじゃないです今回の。なのでね、次回チャレンジして美味しいものを皆さんにお届けできるようにまた僕も頑張るので、次回もまたお楽しみに。じゃあまたね。さよなら。いや美味しいねんけど、でも